やーハロー、こんにちは。はい、現在12月18日土曜日の午後2時55分ですね。どうも、マジラジオ浜です。はい、今日うちの母休みなんですけども、ちょっと気を使ってくれてるんですよね。ほんまにありがたい。買い物行ってくれたんで、今ですね、ヤクザのマグカップも2番釜最終回見終えました。さあ、こっからは待ってました、大正乙女おとぎ話11話ですね。大震災の後です。気になる。はい、自己紹介。僕はマジラジオ芸人ハマーと言います。衣装瓶に乗ってジャグリングしてハーモニカに、そしてタンバリンを叩く世界唯一の技の持ち主。はい、この本の著者であり、現在40歳、芸歴16年目のマジシャン、大道芸人、パフォーマーやってます。やればできる、諦めない、これを伝えたくて、25歳で会社員を辞めてマジシャンになり、そしてパフォーマーになり、主に子供たちの前でショーしてますけども、現在コロナの影響でほぼ無職状態、貯金切り崩して生活してます。めちゃくちゃ自粛してるんですけども、そんな中でアニメにハマって、約1年8ヶ月ほどで、550作近く見てきました。気づけばアニメリアク職人と名乗り、今はアニメリアクターを真剣にやってますんで、ぜひとも応援よろしくお願いします。はい、僕の自己紹介、ホームページ、SNS、各種 PV、プロフィールなどすべて説明文に載っけてるんで、ぜひ読んでってください。そして過去のアニメリアクションに関しては、再生リストに、作品別にまとめてますんで、そちらもチェックしてみてください。ただほとんど消えてます。またあの理由は最後に説明します。さあ、そして、来年の9月頃でかい発表があると思いますんで、お楽しみに。では行きましょう。アベマ TV です。3、2、1、スタート。なんです、なんでや、あれ動かん、なんで、はあ、ごめんなさい、もう一回いきます。3、2、1、スタート。よしよし、動いた、もう頼むで。アバンなしやね。あのてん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 がない。ここのタイトルコールめっちゃ好き。はい、今もう秋アニメというか今年のアニメでぶっちぎり1位です、これ。ゆずきを求めて。さあ、今6週連続累戦行かれてますからね。玉彦がマフラー巻いていってのがいいよな、9月やのに。龍馬行くのか。あ、そっか、龍太郎東京もんな。そうや。龍太郎忘れてたわ、ほんまや。おお、
村長のさくらちゃんや。そうや、良太郎忘れてたわ。これ歩いていくんか。歩いていくのか。13里、52キロか。そっか、やっぱ歩きしかないもんな。恩人やもんな。あら、おにぎり。あ、だから片手やもんな。でっかいおにぎりやね。もうやばい。あ、着いたんかな。あ、途中か。お腹に人がいます。助けて。うわ、もうあかん。7週連続です。なけなしの勇気を。1個上やったかな、確か。うわ、雨降ってきたよ。あ、東京駅や。うわ、やっばいなこれ。お、誰？あ、ちゃうわ、タマコに見えた。おお、タマコや、なんで？いやさ、4日ぐらい歩いてきてんやろ。それはもう3日ぐらい歩いてんのかな。タマコなんでいんの？神戸ちゃうの、タマコ。あ、玉助おばちさん。ああ、だからか。あ、
これ合わせてほしいな、玉助さんに。無料の参院ね。そりゃそうやな。ちなみに玉子は165センチだそうです。いやーこれ良太郎も、これが参院か言うてた。これやばいな、制御されました。布団配給所、タマコかわいい。その場で貸そう。タマコがこんななる。いや、タマコがこれは。わあ。ああ、いいね。よくないけどいいね。めっちゃ可愛いやん、タマコ。かわいい、タマコがかわいい。あれ、みどりさんちゃうかな。あれちゃうか、ちゃうか。あ、ああ、みどりさんやね。そうやね。そうやね、みどりさんやね、これ。あの安産祈願はみどりさんやね、もう。
誰や、何何？何？あ、ってことは生きてるんは生きてるのか逃げてたってことは。あかんあかんあかん、もうあかん。でも生きてるってことだよね。そうや。地震が起きるなんて誰も分からへん。生きてるってことや。いいね、神戸行く時の電車でね、こう撫でられた時がよかったね、お前。ああ、そっか、そういうことあんのか、まあ、生きてるとは限らへんのか。あれ、小鳥ちゃん？あれ、なんでいんの、ここに。なんでここにいんの、測るまで。慰問みたいなもんか。あ、亮太郎と会えたんか。玉彦ほんま強なったね。あらら。
それがゆずとか奇跡起きひんかな。一緒にいたお姉ちゃん、ゆずじゃない？ゆずやろ。ちゃうかな。あ、ほらゆずきお姉ちゃんいるのか。え、お、怪我してる。人望ちょっともう邪神ちゃんドロップキックやないか。いやーよかった、よかった、生きててよかった。終わりかい、ここで。いやー、多いな今回。今回3回行かれました。やばいなこれ。 C パートないな。やばいなこのアニメほんま。お？ああ。次回予告がこれまでのダイジェストみたいなやつやん。いやー、ついに最終話かー。はい、ということで、まあ、めでたく7週連続で。ルーゼン行かれました。素晴らしいアニメですね。うん。やっ、ま、うん、歩いて行くしかないもんね。この時代やからね。タクシーなんかないし、タクシーあったとしても、どれぐらい金かかりますしね。うん。チャリで行くわけにもいかんしね。歩いて行ったか。ほんま、りょうたろうのこと忘れたけど、りょうたろうとりょうが、むっちゃ、ダイジェストの中で、無事やったのは、まあ良かったですけど、ちょっとそこ残念やったかな。ちょっとそこ見たかったですけど、まあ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 、それよりもゆずの方がね。うん。いやー、もう、なんやろ、この途中絶望を見させてからのこの、下げて落とすやり方。もうあそこであかんわ、もうりょうがね、玉彦が作ったおにぎりをもらって涙を流そうね。もうあかんな、あそこであかんかったな。で、その次タマコの号泣ね。
あれ、なんで卵おんねんって、まあもちろん皆さんあったでしょうけど、まあそういうことやなと思いましたね。医療班が駆けつける、だ東日本の時もそうでしたね、確かね。だから玉助おじさんとゆずを会わしたいですね。会ってほしいな。でまあみどりさんとあそこでね出会って、安産祈願のお守りで君がみどりさんってなるとことかも最高すぎる。憎い演出をするね。いやちょっと選手が見てたけど、あれみどりさんこんなんやったけど、着物の色はなんとなく覚えてたんですけどね、あれこれみどりさんかなと思うのが、あみどりさんってなりましたけど。で、あとは、ちょっと戻りますけども、玉彦が家をね、避難所として提供するとか、ペシミストで、人を信じられない玉彦が、マジかってなりましたね。で、やっぱ、生々しいな、西郷どんの、あれ上野かな、だから。あ、上野行く言ってたもんな。西郷どんのとこに紙あんだけね、やっぱその探し人とかを、やっぱ時代を感じますな、ほんまに。今やったらね、もう SNS ですけども。時代感じるし。で、最後にまさかね、おにぎりを奪いに来た兄弟。まあ、あれはもう、なんやろ、北斗の拳で言うたら、西真空派で弓矢返した時の兄弟みたいなね。感覚でしたわ。その妹のために。まあ、それは玉彦も、あげるわってなるわな。僕にも妹がいるから。妹を守ろうとした君に敬意を表してみたいな、いい言葉を言いよる玉彦は。です。また、まあ、あの兄弟を助けたのがゆずっていうのがね、素晴らしい、素晴らしすぎる。ちょっと頭に包帯巻いてたから、やっぱなんかあれかな、瓦礫が落ちてきたとかそういうことなんかな。だからさすがゆずやなと。まあ、とにかく良かったですわ。で、あのマフラーを扱うとはね、最後ね。いやーもうとにかく良かった。これ神かって読んでいいか分からへんな。なんかその、災害がね、あるから。まあ、ということで、もう、ゆずきが無事で、ほんまに良かった。ほんまに良かった。それだけ。今回はね。いやー、まさか累戦3回行かれるとはな。この3分52秒の中で、まあ正確にはこれ合わせて4回ですけど、いやすごいですわ、このアニメは。もうぶっちぎり1位、今年見たアニメでぶっちぎり1位ですわ、これ。はい、ということで、ちょっと最後、長いこと喋ってしまいました、すいません。はい、ということでね、よかったら、来週、8週連続行くのかどうかですね、涙を流すことになるのか。まあ最終話からね、もう期待ですわ、期待しかないですわ、これは。はい、よかったらチャンネル登録、高評価お願いいたします。はい、まあ、今ね、僕はもう、アニメリアクション、1年9ヶ月やってますけどね、去年、バルトバーガーデン10話のね、動画を投稿したの3月27日ですけどね、今、まあ、1年9ヶ月目なんですけども、まあ、2ヶ月前ね、1年7ヶ月目にして、1年5ヶ月分の動画を失う、もう悲劇、味わいました。まあ、それによりね、動画が大量になくなったんで、再生リストには残ってないというところなんですけど、まあそれでもね、僕は今ほんまに一から根性入れ直して、ワンルームでハート同居というね、ハンデも、まあ、ありますけども、まあそういったものを全てね、もう全部ぶっ通してやろうと思ってね、ほんまに根性入れ直して一からやってますんで、ぜひとも皆さんご理解、ご協力、そして応援よろしくお願いします。ただね、僕は大道芸人パフォーマーなので、ホームページ PV よかったら見てやってください。まあ、実際にね、この動画を機に僕を知っていただいた方、4名の方がね、パフォーマンスほんまに見に来てくださいましたんで、まあ、僕はとことん家にいて、ほんまに、撮影できる時に撮って、どんどんアップしてます。まあ、再生数ゴミですけどもね、投稿本数だけではもう負けへんつもりで、まあ、1年5ヶ月も失いましたけどね、ここだけはもう根性、やればできる、もう気合、諦めない、これをね、見ていただきたいと思ってますんでね、ぜひ。よろしくお願いします。そして、いつの日かね、皆さんにまたショーを見に来ていただける日が来ることを願って、僕はこのコロナの間、毎日、できるだけ毎日、ね、リアクションの投稿をしていきますんで、応援してやってください。はい、以上、マジ大道芸人浜田翔、どうも、ありがとうございました。